中国軍16機が、今度は南シナ海ルコニア省に侵入した。今回は、マレーシア領に侵入した中国軍機を詳しく見ていきます。南シナ海での横暴は許しがたいですね。これでは愛されない中国が誕生します。日本からすればまたかと思わされる中国の南シナ海での強引な行動が発覚し、今回は2021年5月31日にマレーシアのボルネオ島の周辺空域に中国空軍輸送機を退去して飛行させたという。南シナ海をめぐっては中国が一方的に線引きをして九段線と呼ばれる地域内を自国領と主張することで周辺国との係争が絶えないが、またしてもこうした一連の動きの一つが表面化した。今回の事象はマレーシア側からすれば中国空軍のイリューシン IL76 輸送機と Y20 輸送機の16機の編隊がマレーシアの排他的経済水域の上空へ侵入、警告を無視して領空侵犯に及んだものとされている。この中国空軍輸送機の飛行に対し、マレーシア側はボルネオ島のラブアン空軍基地から BAE ホーク MK208 系攻撃機をスクランブル発進させ、これにより中国空軍輸送機を追い払った模様だ。BAE ホーク MK208 系攻撃機とは、1970年代から生産されているイギリスのホーカーシドレー社が開発した単発エンジンの航空機であり、訓練機、軽戦闘機としても使用されている。ホーカーシドレー社から、同機の製造、販売は旧 BAE に移り、現在は、同社が、BAE システムズに移行して継続されており、BAE ホーク MK208 軽攻撃機はマレーシア空軍向けに13機製造されている。BAE ホーク MK208 軽攻撃機は機体自体にはレーダーは搭載されておらず、用途は限定的ではあるが、アメリカの現レイセオン社製の AIM120。アムラーム空対空ミサイルを実装可能で防空任務にも使用されている。マレーシア空軍は主力戦闘機としてはアメリカの FA-18D を8機、ロシアの SU-30MKM を18機、MIG-29N を14機の合計40機ほど保有しているが、アメリカ製とロシア製が並行使用されている点が興味深い。これは、小国であるマレーシアが、当時のアメリカとソ連の東西両陣営の対立する冷戦構造下にあって、どちらか一方の陣営に組みすることを回避しようとした政治的判断であり、稀有な例とも言えよう。さて、今回の中国とマレーシアの対立であるが、前述のようにマレーシアは、自国の領空に中国空軍輸送機が侵犯行為を行ったと発表しており、実効支配中のルコニア省上空に侵入されたとみなしている。マレーシアのフセイン外務大臣は、これをもって自国の領空に侵犯した行為だとして中国を非難し、駐在する中国の在マレーシア大使を召喚して、今回の中国の行為に抗議し、説明を求めると表明した。
ただし、こうしたマレーシアのフセイン外務大臣の発言に対し、中国側は、輸送機は定期の訓練で飛行を行ったもので、国際法上からもなんだ。マレーシアの領空侵犯には当たらないとの見解を見せている。これは、前述のように、今回発生した事象が、マレーシアが実行支配中のレコニア省上空であることが根底にあるとみられ、中国側からしてみれば、そこをマレーシアの領空とみなしていないことが明らかだ。実は、レコニア省の周辺海域には天然ガス等の地下資源が豊富であることが知られており、これまでにも中国とマレーシアとの間で領有権をめぐる争いがたびたび発生しており、今回が初めてではない。遡れば、中国はこのルコニア省の周辺海域に対して2013年に艦船を差し向けた経緯があり、翌2014年には公船である中国海峡局の艦艇を派遣するなどの度重なる強硬姿勢でマレーシアと対峙していた。当初はこうした中国の行動にも自重を見せていたマレーシアだったが、2015年前後よりレコニア省はマレーシアの実効支配する場所であると態度を硬化させ、中国同様に艦艇を派遣して牽制行動を行ってきた。こうした一連のルコニア省の周辺海域での動きを俯瞰してみると、今年2021年3月に南シナ海のスプラトリー諸島のウィット山省において発生しているフィリピンと中国との対立と酷似している。このウィット山省をめぐる中国とフィリピンの対立においても、中国を表に立って非難しているのはロレンザーナ国防大臣だけであり、同国のドゥテルテ大統領は政治的に明確な立場を示すことを回避している。この構造は今回のルコニア省の周辺海域での問題でも同様であり、マレーシアのフセイン外務大臣が矢面に立っている以外にはマレーシア政府としての強硬な対応の声は聞こえてきてはいないようだ。こうした状況はマレーシア、フィリピンとも政治的、経済的には中国への依存傾向が高く、どちらかといえば国内の反中国勢力に対する一応のポーズを示しただけとの見方も根強い。このあたりの事情は、中国がもともと自国の一部であり、併合は当然だとみなして威嚇行為を繰り返している台湾とは大きく異なる点であり、南シナ海の周辺国が反中国で一致していないこととは大きな隔たりがあるように見える。